こんばんは。動画を撮る前に、あ、お腹空いちゃってもうなんか喋れないかもってなって、ちょっとだけなんか胃に入れようって思って、マクドナルドでビッグマックセットとナゲット頼んじゃって、お腹いっぱいすぎてちょっとなんか、今日は香水の紹介をしたいっていうのをずっと言ってきたんですけど、もう今日やろうと思って、絶対に香水私大好きなんですよ。どのぐらい大好きかっていうと、まあちょっと見ても分かる通り、まあこれが私たちの、あの私たちたくさんの香水を集めているっていう YouTuber 兼コレクターでもあるんですけど、そのぐらい私香水が好きで、年始にね、コムドットのヒューガくんと、スカイピースのテオくんと、エスポアールトライブのケイスケくんと、原宿で集合してプリなんか撮ろうよみたいな回があったんですけれども、その時にヒューガくんが、いつもと違う匂いしてるんですよ。めちゃくちゃ気持ち悪いですよね。すみません、本当に。私が香水好きなだけであって、匂いに敏感で、あ、ちょっといつもとヒューガ匂い違うなって感じただけなんで、そんなすいません。本当に修学君に下心とか全然ないんですけど、全く、あ、なんかいつもと匂いが違うっていうのを感じたわけなんですよ。で、え、香水変えたって聞いて、あ、変えたよみたいな、あ、ちょっと待って言わないで、その香水ってさ、どこどこの何々じゃん。そしたら修学が、あ、え、正解なんだよ。そんぐらい好きなんですね、香水が。はい。香水ってね、なんかすごい、私も人生で初めて香水を買った時って、なんか香水ってなんかこう作られた匂いというか、ちょっとこう、香水って感じですごい嫌だな、みたいな。だったら私柔軟剤で香らせたい、そういう女になりたいと思ってたんですけれども、まあ、香水ってどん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 知れば知るほど本当に香水だなって思うわけなんですよ。はい。ココシャネルさんっているじゃないですか、なんか。すごい人。ココシャネルさんも香水をつけない女性に未来はないって言ってたそうなんですね。言い過ぎじゃない？それは言い過ぎ。さすがに、本当にすごい素晴らしい方だと思うんですけども、さすがにそれは言い過ぎっていうところで、確かにそれもあらがち間違ってないなという共感もしちゃったりっていうぐらい、香水って大事だなって私思ってるんですよ。もうパリジェンヌってメイクとかよりも香水に気を使うみたいなぐらい、本当に香水を大事にされているっていうのがパリジェンヌなんですけれども、まあ、そんなパリジェンヌに少しでも近づこうとした結果っていう感じですね、これが。この人たちが私を作ってくれていると言っても過言。なんでその香水がこんなにも大事なのかなって思った時に、私結構香りの記憶っていうのを感じる場面が多かったんですね、人生で。香りを意識しないで生きていたけれども、ふと、え、待って、この匂いってさ、小2の時の雨上がりの校庭じゃねみたいな時ない？あるよね、さすがに。匂いを嗅いだだけで一瞬でその時の出来事とか気持ちとか空気感みたいなのが一瞬でこう思い出せるのは香りだなって思うわけなんですよ、私は。つまり言い換えれば、香りで人に自分を記憶させるっていうことができるんじゃないかって私すごい思うんですね。はい。例えば好きな男の子がいて、好きな男の子の前で同じ香水をつけ続けると、そうするとその匂いイコール私になるなって思うんです。その好きな男性が街とかで例えば同じ香水を使ってたりとか、同じ匂いの人がいたら、あって絶対私を思い出すじゃないですか。それって素敵だなって思って、人の記憶に残ることってそんなにないと思うんですよ。私もこう今関わってる人以外で、昔関わったことがある人で記憶の中にある人、名前挙げてくださいって言われたら、中学の時の顧問ぐらいしか出てこないんですよ。中学の時の顧問の先生は人生に変化とか成長を与えてくれたすごい大きい存在の人なので、パッと思い出すんですけど、そのぐらい思い出す人って少ないと思うんですよ、うん、でそれだけこう匂いって大事だなっていうことを私はすごい思ってて、もしあの香水を使ったことがないよとか、香水にはちょっと私は無縁だわっていう方がいらっしゃったら、どうか香水を使うきっかけになってくれる。この動画が香水を使い始めるきっかけになっていただければ幸いだなと思って、この動画を撮ることを決めました。もうすごい量があるんです、本当に。この中から私のスターティングメンバーを今回はご紹介していきたらと。ごめんなさい、本当にすいません。え、どうしよう、誰から行く、誰から行きたいねえ。まず香水を紹介する前に、香水ってパルファムとかオードパルファムとかオードトワレ、オーデコロンっていう、なんかこういろんな種類があると思うんですけど、その違いとは何ぞやっていうところをちょっと知ることによって、シーンに合った使い分けができるかなと思うので、簡単にちょっと説明させていき、
簡単にちょっとそれについて説明させていただきます。パルファンっていうのは濃度がすごい濃い、その匂いが持続する時間っていうのが5時間から7時間ぐらい、結構長く匂いが持つっていうのがパルファンです。で、オードパルファンっていうのはパルファンよりは濃度はちょっと薄いんですけれども、匂いの持続はそんなにパルファンと変わらないよっていう、だけど濃度がパルファムより何パーセントか薄いので、その分ちょっと安くなってたりするっていうのがオードパルファムですね。で、オードトワレっていうのはそこからまた 10% ぐらいこう濃度が低くなっていって、香りが多分 3,4 時間ぐらい持続しますよっていうやつで、オーデコロンはもう一番濃度が薄くてもう 1,2 時間ぐらい匂いが持つものみたいな。基本的に私はやっぱり匂いを長持ちさせたいんで、パルファンファですね、パルファムファです、パルファム派です。パルファムってつけた瞬間の匂いが一番多分きついんで、出かける準備する時ぐらいにちょっとつけ始めるみたいな感じです。外でつけ直す時もパルファムつけます、はい、パルファムをもう本当にもうっていう、あの小鳥のキスぐらい。香水の違いが分かったところでですね、私の香水紹介に参りたいと思います。よろしくお願いします。まずはこれですね、はい、ディオールのソバージュです。これパルファムです。ソバージュもパルファム、オードパルファム、オードトワレっていう3つの種類があるんですけど、このパルファムが一番高いです。はい、これマジで超匂い持続してるなって思う。メンズの香水なんですけど、私本当に 2,3 年ぐらい忘れられなかった匂いがあって、とあるダンスウェイと恋に落ちかけた時があったんですよ。落ちかけたんですよ本当に、うん、落ちなかったんですけど、多分その落ちかけた原因が匂いなんですよ。私その人とすれ違った時にえみたいな、もう振り返る匂いだったの。これその人と仲良くなったきっかけみたいなのがこの香水で、で香水何使ってんのって聞いたんです。そしたらソバージュのパルファムだって言うんで、私それで多分その人を好きになりかけたんだと思うんですよ。結局なんかその方とは何の進展もなく終わったんですけど、そっからうち 2,3 年ぐらいその匂い探し続けたの。わかる、あの匂いなんだっけってなって忘れてて、香水の名前をずっとその匂いを探し続けて、でこないだとうとうこれだってなって見つけたの、ようやく。はい、この匂いはマジで女性は虜になると思います。一番セクシー、もうセクシー、もうゼクシー。今ジョニー・デップさんが広告というかやってらっしゃるんですけど、マジでジョニー・デップなんか忘れられない匂いだし、多分これを嗅いだ人は何の香水使ってんだろうってなる匂い。荒々しい山水の男感も感じるのに、その中に上品なこう座って見てるみたいな美しさがある。夜、動物、本能みたいな感じ。マンダリンとかベルガモットとかが入ってるんですけど、なんかこうウッディ感も感じるし、セクシーダンディー、マジで女性を虜にされたい方、惚れさせたい、本能で俺を求めろみたいな時にこれ使ってほしい一品です。これを使っている男性がいるのならば、もう無条件で私は好きですって言いたくなります。本当にマジでマジでって感じで、そしたらもうこの流れでメンズ系の香水紹介しましょうって感じなんですけど、これジミーチュー、あー大丈夫ですか。ジミーチューのメンアイスってやつなんですけど、これは結構重たいセクシーなんですけど、こっちはちょっと軽いセクシーなんですよ。これもマンダリン、ベルガモットとかが入ってて、こっちにも入ってる成分なんですけど、マンダリンとベルガモットって多分セクシー系なんだろうなって私思うんですけど、その要素もありつつシトラス感が入ってる、爽やか系、爽やかすぎない。こっちは30手前のあのおひげとかを立てまつっている男性系なんですけど、こっちは25歳ぐらいの爽やかセクシー男ですね。程よい筋肉もついてますって感じで、今度ご紹介するのこちらです。ブルガリのプールオムエクストレーム。これもう私ずっと高校の時ぐらいから、高校の時ぐらいからずっともうこれ使ってるんですけど、こっちはマジいろいろ思い出すんだけど、ダージリンティー、ティー系だし、しかもちょっとウッディー感も感じる。この2つは結構10代の人も使えると思うし、セクシー、ちょっと大人びたセクシーをまといたい10代20代の男性にぴったりです。香水のいいところってつけたての匂いと自分の体温とか自分のフェロモン的なフェロモンとか体臭によってやっぱりこう匂いが様変わりしていく、で自分だけの匂いになるっていうのが本当に香水のいいところです。はい、次こちらです。ゼラニウムオドラタっていうやつなんですけども、えっていう感じ、もう瓶がっていう感じなんですけど、タキシードを着てる男性がお花畑の中に立っててほしいっていう、そういう匂い。
セクシーなのにちょっとこうお花感、白いお花感を感じる。女性を今すぐ落としたい、そんな香りを知りたいあなたにもうこの4本あれば大丈夫だよって私言いたいです。次のスターティングメンバーはこちら、メゾンマルジェラのレプリカレイジーサンデーモーニング。マルジェラの香水の中で多分一番人気の匂いだと思うんですけど、なんか最初そのなんかこう人気だよみたいなので私知って、ちょっと買ってみようかなと思ってネットで買ったんですよ。結構かなり賭けで買ったんですよ。匂いはスズランとかアイリスとかムスクっていうのが入ってます。爽やか、朝だよねみたいな。この人の名前も本当にレイジーサンデーモーニングって言ってるぐらいで、もう日曜日の朝マジでそれなって感じ。日光を感じる。冬の日光ってちょっとこう若干暖かくて爽やかじゃないですか。その感じを感じる。フレッシュの中にある気品。なんか最初私これ嗅いだ時にん、そうってなったんですよ。私が結構いつも好んでる こういう系、シトラス、爽やか、セクシーみたいなのとはちょっと違くて、もうちょっと大人になってから使う匂いっぽいなって思ったんですけど、なんか癖になるのこれ。なんか落ち着くし、絶対頭いいよねっていう匂い。デートとかっていうよりかは、私って落ち着く女じゃないってアピールしたいとき、お仕事とかでしっかりした自分を演出したいときにこれを使います。お仕事のときにセクシーはいらないから、男性を落としたいみたいな気持ちはいらないじゃないですか。いかにしっかりしている、かつ可愛い、かつ気品があって気高い女に見られたいみたいで、落ち着くよねって、私って信頼できるよねって伝えたいとき、こんな感じ。結構中性的な香りだと思います。女性らしい匂いでもないし、男性らしい匂いでもないなっていう、これは誰でも使えるんじゃないかなと思います。本当に爽やかに人を安心させたい時で、次、私これもうダー大好きな匂いがあって、人気の香水になると人と被ってくるんですよ。なんか個性が欲しいとか、なんか嗅いだことない匂いだけどこの人に依存しちゃいそうみたいな匂いがあって、それがこれで買ってるんですけど、ヴィトンのトラベルスプレー入れ替えて使えるよみたいな、ヴィトンのエトワールフィラント、金木犀ですね、と若干のジャスミン感があって、他にない被らない香り。多分これを使い続けてたら、もうこの匂いといえば私だなっていう印象付けられるだろうランキングナンバーワンっていう感じ。覚えてもらえる匂いだと思う。しかも女性も男性も使えるけど、どっちかといえば女性系、上品系、希望をくれる女性ですね。これは希望をくれて、どこまで行こうかあんたと俺みたいな、これ大好き。大きい瓶で買おうと思ってます。これトラベル用で買っちゃいましたが、はい。で、トゥギっていうのがこれ、オーパラディのピュアってやつなんですけど、結構スパイシー味も感じるんですけど、香水のわざとらしい匂いを感じない、優しくて爽やかな清潔感ある女性みたいな。マンダリンも入ってるんですけど、セクシー系ね、セクシーマンダリンも入ってるんですけど、ベルガモットとかナツメグとかレッドペッパーっていうやっぱスパイス系も入ってて、ちゃんとした女性、年上感、年上の女性って聞くと多分めっちゃしっかりしてて抜け感がないって思っちゃいがちだけど、抜け感があるんですよ。ちょっとやっぱスパイシー系とかも入ってるから、ちょっとエロすぎないエロスなんですよね、これ。多分これ大好き。きつい匂いはしないんで、爽やかにもうほんと普通に多分このままプップってやっても大丈夫。ムスクとかも入ってて、なんかこうなんだろう、清楚で可憐な女性、こう待ち合わせに遅れちゃったら絶対カフェで待ってないっていう女の人ですね。ただでは待たないぞみたいな、おしゃれに待つぞみたいな、絶対おしゃれに待ってる、そういう人ですね。これをつける人は時間を無駄にしない人です。この人は多分この女性話したくないです、私は。自分も持ってるし周りに流されない、なのに抜け感があって、守る時は守るよみたいな気持ちさせてくれる。で、次っていうのがこちらですね。こちらはクリスチャン・ディオール、ミス・ディオールです。ブルーミング・ブーケっていう、もう女性が使ったらいいんじゃないですかっていう感じの香水で、女性らしいって言ってもなんか甘ったるい感じではなくて、スカッとしてるんですよ。スカッとした爽やかさ、フレッシュさがあって、朝露を浴びた森の草、そう、甘すぎない女性らしさのアピールができるし、守りたいって絶対思われます。これフローラル系、爽やか、ムスク系みたいな、ジャスミン系みたいなのが好きなんですけど、まさにちょっと気になる男性とかいて、あのちゃんと女の子らしく見られたい時とかに絶対使え、使え、ファイファイファディンっていう感じで、これ大好き大好き。で、次はこれまたディオールさんのアディクトオーフレッシュってやつなんですけど、
こっちよりもさらに爽やかに落とし込んだフリージアとかスズラン系らしいんですけど、フローラル系ですね。こっちの方がちょっとやっぱ甘いし、女の子っぽさ全開な感じなんですけど、こっちはそんなに甘くなくて、頭が良さそうな小顔のおしゃれなこう図書館で絶対カフェで本読んでる頭のいい小顔の女性が使ってます、これは。はい、代官山ですね。代官山にいそう、代官山青山です。もうこの人は。こっちは結構若い、22歳から24歳の今をときめくピチピチ女が使うって感じ。あの、私が結構女性らしく見られたい時、あの、可愛いでしょ私って、私ってすごい可愛くないって見られたい時はこの3つを使います。はい、でカラリアっていう香水のサブスクですね。香水を 4ml、 もうこのぐらいのちっちゃい、あの、持ち運びの感じで頼んだやつなんですけど、そこで頼んだジバーシーのオードモアゼルフローラルっていうやつなんですけど、これ大好きで、これは塩顔セクシー男の匂い。ウォータリージャスミンとかワイルドローズ、もうローズがワイルドになっていますかっていう、重すぎない、重すぎなくて爽やかな、メガネをかけたセクシー執事さんっていう感じ。これめっちゃいい匂いで、これ大好き本当に。こういうやつで届くんですよ、こういう、なんていうの、持ち運びに便利なちっちゃいやつで来るんですけど、ちょっと回したらこうやって出てきてシュッてやるみたいな。だから外とかでも香水の付け直しができるやつなんだけど、次もこれカラリアで頼んだインプのシアーコットンっていう匂いなんですけど、これカラリアでナンバーワン人気らしくて、レモンとかライムとかアップルとかそういうちょっと結構爽やかっぽい匂いで、もうこれ結婚したい、うん、結婚して爽やかな天気のいいお昼下がりに庭の水やりやってほしい、やってほしい、やっててほしい、そんな匂い。スポーツやってる人とかも部活終わりとか香水のわざとらしい感じがなくて、かつなんだろう、奥行きあるセクシーなんだよね。女性のセクシー、優しいよねって、絶対これ使ってる人って優しいよねみたいな香り。あー、もう、これ結構人を依存させる匂いな気がする。さすがナンバーワンって感じ。鼻のここに残る。ローズウッドとかジャスミンとかそういうダージリンとかっていう、その女性の奥ゆかしいセクシーさ入ってます。これムスクっぽさも感じるし、これめっちゃいいよマジで。ジバンシーのオードモアゼルとインプの シアーコットン、ガチおすすめ、ガチおすすめ。次もカラリアで頼んでたんですけど、バーバリーのウィークエンド。ウィークエンドって何ですか？あー、もうそうですよね。ピアノの先生、マダム青山、昼下がり、先生が使っててほしいです。女性のマダム系のセクシー。私の親世代とかも使える上品で落ち着いた色気がある、めちゃくちゃこう気品ある、もうお金持ちのマダムたちのお茶会に絶対一人はいるだろうっていう匂い。次もカラリアで頼んだエルメスのナイルの庭って何ですかっていう、もう私には理解できない庭です、それは。あ、もう、はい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 。はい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 。柑橘系なウッディ感。柑橘味。柑橘味を感じるんだけど、柑橘感だけじゃなくて、木の。スッとこう鼻にスッって入ってくる匂い。健康的な人です、これ。ジム行ってください。ジムに通ってます、この人は。ちょっとオーガニック感も感じる。今のエルメスとバーバリーのやつは、今回初めて頼んでみて、こっちも今回初めて頼んでみたんですけど、こちらが、キャロライナ・ヘレラ212。これは、ファーストインプレッションは、固形石鹸の香り、あの香りですね。でも、その固形石鹸のシンプルな石鹸の香りに、ちょっとお花がプラスされてませんかっていう匂い。ホワイトリリーとかベルガモットが入ってて、サボテンの花も入ってるらしい。すごくない？ってもう何でも香りにするじゃないですか、あなたたちって。調香師さんに言っててください。どっからそんな無限の可能性が、みたいな。ムスクってあるじゃないですか。ムスクっていうのはもともとなんかめっちゃ不快な匂いらしいの。猛獣とかの不快な匂いらしいんだけど、それを少量取ってなんかこうどれだけこうにかすると、すごい、あの、ムスクって大人気じゃないですか、匂い的には。あの人間が好きな匂いになるっていう、すごいですよね、香水って。このキャロライナ・ヘレナは本当に、あの、清潔感あります。
清潔感がございますって感じで、高級店の香りみたいな、ちょっともう気高い女を演出したい時にめっちゃいいぞっていう感じ。結構香水 の、 あの初心者さんにおすすめなのがカラリア香りの定期便っていうやつなんですけど、ハイブランドの香水とかメゾンブランドの香水1000種類ぐらいある中から選べて 4ml こういう形で送ってもらえるっていう、だから気軽に試せるんですよ香水が。で、私なんかは香水大好きなんですけど、いろんな香水を調べるんですよ。いい匂いの香水ないかなみたいな感じでこう探すんですけど、ネットとかでやっぱ見ると実際に嗅いでみないと分かんないし、でもこういうさ大きいやつってさ本当に高いから、これとか1万5000円とかするんだけど、それをこう買っちゃって内側なんか、うちがよくあるのがなんか香水を買おうと思ってこう香水のお店でいろいろ嗅いでるとちょっとよく分かんなくなってくる。そのよく分かんなくなってる中で、あでもいい匂いだなと思って買って家に持って帰ってきて嗅ぐと、あれなんかちょっと違うかもってなって、えこんなに高かったのに使わないのみたいな。もうねこの子たちね、この子たちに言いたい、うん、この子たち本当大好き大好き大好きなんだけど、あんたたちのこと大好きなんだけど、え使ってないじゃんとか、これとかね使ってないじゃんみたいな。いやマジいい匂いなんだよ。へうん、マジいい匂いなんだけど、なんか家で嗅ぐとあれ違うなみたいなってことがあるんですよ。だからカラリアで試しでこう頼んでみて、であいい匂いだったらもうあの置き瓶買おうとかっていうのができるから、だから私これでインプのシアコット、ジバンシーのオードモアゼルのフローラルっていうのもこれ大きいの買おうって思うんですけど、そういう発見ができる。しかもなんか1本を使い切るって結構相当時間かかる。これとかも結構買ってから経つんですけど、やっぱオードトワレとかは結構あの匂いの持続がパルファムに比べて短いから、結構使う量を使うからどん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 なくなっていくけど、こういうあのパルファムは匂いの持続がすごいから全然使わなくてこうなくならないから、なんか違う気分の香水も揃えておきたいなとか、ちょっと使いたいなっていう時とかにめっちゃ便利。ちょっと今月は頼みませんとかできる。でお金もその分かかんないし止めることができる。やっぱ定期便ってなるとなんか絶対頼まなきゃいけないのかなって思うんだけど、そんなこともないからマジで気軽に、マジで気軽に使える感じ。めっちゃおすすめですこのカラリア。マジでカラリアさん、このシステム考えてくれてありがとう。マジでこれのおかげでなんかもう好きな香水にいっぱい出会えるし、私すごいこれ助かってます本当。ありがとうありがとうカラリア。ピーヒャララピーヒャララ。で次はこちら、2本一気にご紹介という形なんですけど、これティファニーのラブフォーハーラブフォーヒムってやつなんですけど、これカップルで使う香水なんですって。このラブフォーハーを彼女につけて、ラブフォーヒムを彼氏につけると、で2人でいることによって混ざってまた別の匂いになるよっていう香水なの。自分でラブフォーハーもラブフォーヒムも買いました。はい、自分です。でもめっちゃいい匂いなの。ティファニーの匂いってマジで好きで、なんかもう可愛いちっちゃい白いお花が似合う女の子みたいな匂いがするんですけど、どっちも超いい匂いで、ラブフォーハーはフローラルとウッディの間みたいな、絶対28歳使っててほしいみたいな。代官山とかにいるすごい顔ちっちゃくてミディアムボブとかでめっちゃ華奢でおしゃれに気使ってる白い服着た女の人と、背高い肌綺麗ってスラッとしてんだけどちょっとやっぱり筋肉もついてるよねみたいな、でロングコートだ、ロングコートのカップル、バジルとかグレープフルーツでも柑橘系にめっちゃ振ってるってわけでもなくて、フルーティーに振ってるとかでもなくて、ジャスミンとかも入ってる爽やかな甘みがプラスされてますって感じ。いい、気高いよね。結構私その女性的な香水を買うとき気高いを意識して買うんですけど、気高い匂い、気高くて可憐で華奢な女子って感じ。ラブフォーヒムの方はあもうはいセクシーシトラス系なんですけど、彼氏感めっちゃある。でこれ私が大好きなマンダリン入ってます。これマンダリン入ってるよっていう、で流行に敏感な彼ですね。ロック聞いてますね。ロックです。うん、ジャパニーズロック、うん、聞いてます。ジンジャーも入っててちょっとこう程よくスパイシー。あーもういい匂い。彼氏につけててほしいです。本当に抱きしめてよ、抱きしめろよ。めっちゃいい匂い、本当に大好きでした。ありがとうございます。はい、って感じで私の大好きな香水を淡々とご紹介させていただきまして、ありがとう、本当ありがとう。巨大な香水を持ち歩くのはやっぱり荷物大きくなるんで、私いつもこういう入れるやつ、これシュッてやるんです。これドンキとかで買えるやつ、めっちゃおしゃれじゃない。でこのヴィトンのトラベル香水で、これカラリア、こういうもうリップですかっていうぐらい、うん、もうちっちゃいのに入れていつも使ってます。カラリアさん本当にいつもありがとうっていう感じでちょっと紹介させていただいたんですけど、このカラリアカラリアカラリアってね、もうなんしてえって
これちょっと気になる方がいたらぜひちょっとチェックしてみてっていう感じで、1月21日から2月5日私の誕生日までですね、初回月1000円になるよっていうクーポンが発見させていただくことになりました。月額1980円でいろんな香水をちょっと届けてもらえるよっていうやつなんですけど、これが初回1000円オフ980円でできるよみたいなクーポンコードいただきました。でクーポンコードこちらです。はい、なのでもしちょっと香水始めてみようかなとか、いろんな香水試してみたいけど、こんないっぱい買えるわけねえだろバカバカって思ってる人とかはぜひ試してみてください。概要欄に載せておくのでチェックしてみてください。2月6日からは500円引きに変わるので、気になった方はちょっと試してみる感覚でいいと思います。私はすごいこれでいろんな香水に出会えて、もっと女性として前に進もうって思うことができてます。はい、ありがとう。香水選びって本当に悩むし、香水ってマジで日本に何万本あるんですかっていうぐらいいっぱいあるから、これだみたいな匂いになかなかたどり着くの難しいんですけど、そのカナリアで香水診断とかできるの、私こんな匂い大好きみたいな、そしたらばこれだよみたいな、もうやってくれたりするから、それをやるのもおすすめです。あ、もうこれもおすすめ。ジョー・マローのウッドセージ&シーソルトコロンっていうのもマジおすすめ。もう鼻おかしくなってきた。ウッドセージです。海の塩、爽やか、うん、これも記憶に残る匂いで、友達の家に遊びに行った時にこれのハンドソープが置いてあって、これで手洗った時に感動しすぎて、これ何の匂いってなって調べて買いました。セクシー、うん、やっぱ私基本的にセクシーで選んでます。セクシーというか違いますよ、下心で香水は選んでないです。下心で香水は選んでないんですけど、やっぱり記憶に残りたい、人の記憶に残りたい。だから本当になんかもうへぇあって全国の女子に継ぎたいっていう感じなんですけど、メイクとかボディメイクとか美しくなろうって思ってる人は絶対に香水も意識してほしいです。私は本当にわかる、絶対大事だから。いい匂いをさせるプラス記憶に残れるんですよ。ふとその匂いを嗅いだ時にもうやっぱいい思い出しか思い出さないっていう、なんかうちも本当悔しいけどソバージュを嗅いだ時はもう一瞬でその人思い出しちゃうの。全然好きでもないのに思い出しちゃうの、なんでってすごくない？なんかわかるよ、元彼とか元好きだった人を思い出すならわかるの、だけど全然好きでもない男性を思い出しちゃうの、それが香水の魅力だと私は思います。はい、ということですいません、今日はこんな感じになります。また次回の動画もお楽しみください。それではバイチョメリン、バイチョメリン、バイチョメ、バイチョメ、バイチョメリン。なんか皆さんもおすすめの香水とかあったらコメント欄でぜひシェアアピしてください。本当に基本的に多分今日私が紹介した香水はメンズの爽やかさが好きな人とか、ムスクとかが好きな人、シャボンの香りが好きとか、白あるじゃん、白とかが好きっていう人は多分みんな好きだと思う。ここら辺もそのメンズよりかウィメンズよりかみたいな、どっちかってだけだから、はい、バニラの匂いが好きだとかココナッツ系の匂いが好きだっていう人はもしかしたら合わないかもしれないけど、爽やかでセクシーでありたいみたいな人はマジでおすすめです。はい、それでは、バイチョメン、バイチョメン、バイチョメン。すいません。